こんにちは、まったり DXer です。今回は、ヤフオクで落札してしまった巨大な真空管ラジオのその後をご紹介する、その3、修理の儀です。古いラジオのため、配線コードが劣化して、ボロボロと剥がれてしまったり、ダイヤル糸が切れてしまったりしたため、修理してみました。シャーシーや、真空管などは、無水エタノールで汚れを拭き取ります。一通り、シャーシーなどのホコリを吸い取った後は、劣化した配線コードを新しいコードに交換します。劣化したチューニングダイヤル糸は、とりあえず、家の台所にあったタコ糸で代替してみました。マジックアイ用のスイッチの調子が悪いので、分解して掃除してみました。組み立て直す前に、通電して、動作を確認してみます。動作が確認できたので、組み立て直します。組み立て直したので、電源を入れて動作確認を行います。AFM 東京が良好に聞こえていますね。動作は問題なさそうです。Sometimes it be like that, but I'm not myself. Tonight you're gone, there ain't no way I'm moving on. I'm not afraid to be 真空管の輝きが、なかなかいい感じです。つまみを回すと、ケースに擦れて傷がついてしまうので、家にあったフェルトで、傷がつかないようにしてみました。再組み立てが完了です。綺麗になって、古臭い匂いもなくなったので、大満足です。それでは、レトロな真空管ラジオからの音をお楽しみください。
ご視聴ありがとうございました。